皆様、こんにちは。旅先案内人のキッドさんです。シャイニングツーリング遠山後編です。南信濃にあるこの秘境は下月祭りで有名ですね。国の重要無形民俗文化財です。もう一つ有名なのが猫。これは猫の物語でもあります。というわけでエクスチェンジ。どうも、CD ファンクです。ジャサリンです。こんにちは。どうもだぜ。いよいよ遠山号です。楽しみですね。美味しいもの食べたい。いや、ちょっと待て、行きますよ。どうしたんですか？なんで、猫。前からです。そうですよ。違うだろ、キッドちゃんの仕業だな。人聞きの悪い。キッドちゃん悪くない？ですよ、なんだこれ。ファンクさんも、どうかしら？なあ。おいおい。遠山湖上は県道1号を通っていきます。難所ですが大蛇のような天竜川を見ることができます。絶景広がるワインディングロードです。どうやって行くんですか？簡単なルートです。わかりやすいですね。ちょっと黙っててください。猫の国に行くんですよ。猫、キャサリンさん、解説お願いします。はい、スタートは何所です。花桃街道を整備して秋村へ、下十村方面へ向けます。おいおい、キャサリン、素敵。えほほほ、構成さもわかる地図ですね。猫、猫混乱していますね。猫の国、楽しみですね。夢みたいです。猫の国、楽しみ。さて、天竜川沿いを走る県道です。バイクツーリングに最適。でも、景色に見とれないとね。猫の姿もいいものですね。CB さんは、わかってらっしゃる。なあなあなあ。走り応えがある道ですね。なあなあ。キャサリン、嬉しいのに。なあ。え、世界観がわからん。猫ツーリング、いいわね。リコジマハンクさんにはお仕置き。覚えてなさい、ね。さて、途中展望台に寄り道します。
ランクさん、何を思っているの？え、まるで、マイクのスタレンスのように。いやいやいや、ぬがぁ、ぬがぁ、大佐、やかましいわ。展望台に到着です。ここから天竜川渓谷が一望できます。バイクを降りて写真を撮りましょう。眼下に広がる天竜川がまるでくねくねした蛇のように見えます。道路の傾斜がすごいですね。うねっています。バイク乗りにはたまらない道路です。景色を堪能してくださいね。次回は猫の国へ。あ、違いますね。遠山さんへ向かいます。猫たちと一緒に。それでは最後までご視聴いただきありがとうございます。またお会いしましょう。